はい、どうも、こんにちは。ちょっと今回も若干黒柳さん風なお話でいきたいと思います。さて、今回はですね、JSB ランドが大阪公演をいよいよ今回迎えるっていうことで、そしていよいよ私もね、JSB ランド、ついに参加いたします。それでなんですけども、JSB ランドね、本当に今回とても懐かしい楽曲やその楽曲ですとか、もういろんな要素が混ざってとても豪華なセットリストだったと思うんですけども、大阪公演でですね、セットリストがもしかしたら私は変わるんじゃないかなっていうふうに思っております。というのもですね、グッズの方ね、すでにご覧になられた方はお分かりだと思うんですけども、なんとですね、メンバーがサンタクロースの格好をしているね、グッズが新発売されました。それにね、伴ってですね、もしかしたら12月、もうクリスマスが近いですよね、大阪公演。そう考えたら、もしかしたらクリスマスにちなんだ楽曲が披露されるかもしれないっていうふうに私はちょっと思っているんですよ。一昨年にですね、This is JSB のクリスマススペシャルも、みんなサンタの格好をして、ラストクリスマスですとか、山下達郎さんのね、楽曲が披露されたり、で、2019年のファンクラブ限定のライブでもですね、クリスマスソング披露されたんですよね。なので、この大阪公演でもしかしたらセットリストが変わるかもしれない。あるいはファイナルだけか、それが。まあ、その点はちょっとね、蓋を開けてみないと、行ってみないとわからないんですけども、その辺もちょっととてもね、楽しみにしておりますね。それとですね、あとはグッズの方なんですけど、クリスマスのね、グッズね、やっぱり私もアクリルスタンドとかちょっと欲しいなと思っているんですけども、もうオンラインとかも見てみたら、もう売り切れ続出で、これちょっと早くグッズ売り場についてる方がいいのかなと思ったりもちょっとするんですよね。早くついてもね、ちょっとね、待ち時間がちょっと長いのがちょっと苦になるんですけども。まあ大阪ドームね、京セラドームの前にはまあ、イオンモールがあるんですけども、かといって、そんなに早々長いことね、時間ね、潰せるわけにもいかないし、まあどうしようかなってちょっと未だになお悩んでおります。でも欲しかったらね、やっぱりちょっと早めに着いてる方が、会場にね着いてる方がいいのかもしれませんね。